皆さんこんにちは、ナビゲーターのゆきひろでございます。久々にねちょっと顔出しで登場いたしました。ね、最近はちょっと動画のねちょっと古い感じのレトロなね感じの動画をちょっと上げてみたんですけども、たまにねちょっとこうやって顔出しも、しようかなと思いまして、で今日なんですけども、今日はねぜひご紹介したいちょっと道具が手に入りましたので、ちょっとそれをねご紹介したいと思います。はい、こちらでございます。これなんですけども以前私がよく動画でもやりましたし、大人気のコーヒードリッパークレバーというコーヒードリッパーがあるんですね。そちらのカラー版がついに日本上陸になりました。で今回ねご紹介するのはこのホワイトなんですけどの L なんですけども、まあクレバーなんでねそのままなんです。使い方がここにね内部はこんな感じになってまして、要はクレバーというのは、紳士法と、透過法ですね。まあ、簡単に言うとフレンチプレスのような感じでこう、お湯を煮つけておいて抽出をして、何かサーバーもしくはこういったカップに乗っけるとジャーッと抽出されるというような、ドリッパー機能もあります。なのでちょうどねアイノコみたいな感じなんです。で基本的には、ペーパードリップになります。なのでペーパーをね引いて、コーヒーの粉を入れて、お湯を入れてですね、でそのままこのまま蒸らします。でそうするとずっと蒸らしたまんまなんですね。つまりフレンチプレスのような、そういった抽出法になってきて、4分ぐらい経ちましたら実際に何かの上にガチャッと乗せるとジャーッと下に流れると。で、ね、この裏に特殊なねこの弁がついてます。何かの上に置くと、抽出がされるというようなすごい便利なコーヒードリッパーになっております。でね、クレバーってやっぱり大人気なんですよ、世界中で。まあ世界中っていうのはちょっと語弊があるかもしれないですけど、まあアメリカの方でもねかなりもうメジャーなものなので、でとにかくその簡単に、とりあえずそのコーヒードリップコーヒーを飲みたいなっていう時は、まずおすすめになる、コーヒードリッパーになります。で、それのですね、カラー版がいよいよ日本に入ったので、今日はこれを使って、コーヒードリップ、コーヒーをね入れていきたいと思います。はい、こんな感じなんですけども、まあ、内容としましてはまあ近くで見るとねこんな感じになってますけどね。で麺があると。で、普通の通常のクレバーと同じように、まあ、これ受けですね、抽出した後にポンと置ける便利な、受けですね、コースターが入ってます。あと蒸らしの時に使う蓋ですね、これはこうパシッと蓋をするように使います。で、今回ねカラーの時にこういったねペーパーが入ってるんですよ。結構ねこれバサッとちゃんと入ってまして、今回は L タイプを使うので基本的には、台形ですね、台形のペーパーの、3人から5人用ぐらいのペーパーですね、まあ、1人から2人用とかいろいろありますけど、まあ3人用以上の、こういったペーパー台形のペーパーを基本的には使います。これで、ね、付属されてるの嬉しいですよね。すぐこれでコーヒーを入れることができます。で、最初なんでねちょっとね内容物なんですけど、こういった、まあ、簡単なイラストの、説明ですね。うん、まあ後でやりますんで、これはまあ基本的にはですね、まあ粉を、コーヒーを入れてお湯を入れて、まあ約4分待って、ジャーと入れると、まあそんだけの話です。なんでね結構簡単なんですよね。で一応、説明書は入ってたので一応まあざっくりと、S サイズと L サイズが基本的にはあります。 S サイズは 300ml ですね。 L サイズは 500ml という感じですね。うん、で、内容的には普通のクレバーも同じなんですけども、内部のですねこういった部品があります。シリコンボールなんかありますので、まあ、万が一ね長く使って劣化してきたら取り替えも可能です。パーツごとに売ってますので、長くね使っていただけると思います。一応ね耐熱温度は100度と書いてますね。一応まあドリップには耐えられますよという感じですね。はい、まあドリッパー自体は台湾製のペーパーが一応日本製のものですねってなっております。
まあ、一応使い方ね、読みますと、まあ、大体、コーヒーの挽き方は、中挽きぐらいですね。まあもちろんドリッパー、普通のねハンドドリップ、ペーパードリップするときと同じような感じになるかと思います。でまあペーパーはねもちろん引いて、そこに、コーヒーを入れて、まあ温度はねお湯の温度90度から96度がまあ一応推奨という感じになってますね。まあ水とコーヒーのね割合なんですけども、まあまあまあこれはまあお好みになるかと思うので、で抽出時間一応ね前のクレバーの時に4分、約4分っていう風に言ってますけど、これもお好み次第だと思いますですね。あとはまあ先ほどの抽出方法、イラストで書いてあった通りですね、ペーパーセットして、まあこれはやっていきましょうっていう感じです。では実際に入れていきましょう。はい、では4分ほど経ちましたので、抽出していきたいと思います。はい、こんな感じになってますね。やっぱりねホワイト綺麗ですよね。いつものあの今までの通常のクレバーと比べるとまたやっぱ雰囲気が変わって、これはこれで僕好きですね。はい、ではですね今日はまあ1人用なので、このカップマグカップの上に乗っけます。上に乗っけるとね抽出が始まります。では乗っけてみましょう。抽出されてきてますね。はい、では抽出終わりましたので上げます。上げるとね自動的に弁が閉まってちゃんと止まります。これねすごい便利な機能だと思います。で受けの方に戻して、はい、これで抽出終わりです。すごい簡単でしょクレバーって。これね本当にいいドリッパーだと思うんですよ。まあ大人気なんですけどね。なんで、おすすめです。では飲んでみましょう。はい、皆様お疲れ様でございました。ではコーヒー入りましたのでいただきます。うん、ああ、美味しい。うん、ちゃんとやっぱり入ってますね。で、こんなにねやっぱ簡単で、美味しいコーヒーが入れられるということで大人気のクレバーなんですけども、まあ、ハンドドリップでね入れられる美味しさとかですね、フレンチプレスとか、まあ、マキネッタとかですね、コーヒーはいろんな入れ方があるんですけども、まあ、その中で、まず導入といいますか、すごくとにかく気楽に簡単にまず、やってみたいという方なんかにもものすごくおすすめなんですよね。で、カラーのバリエーションがこうして増えましたので、いろいろね、揃えてみても面白いかもしれません。本日もご視聴ありがとうございました。よろしければですね、チャンネル登録などしていただけましたら幸いでございます。それでは皆様素敵なコーヒーライフをお過ごしください。バイバイ。